いましたね。あ、ジュンだ。みんなだ。あ、電話した。あ、話しかけてる。全然ないからね。いや、勧誘しないでください。うちのジュン君を。あいつ写真好き。あー、シャトーの前に楽しんでますね、彼ら。いきますよ。はい、チーズ。おー、いいですね。はい、どうも皆さんこんにちは。お久しぶりです。声優の梶裕貴です。梶裕貴が熱盛の世界に帰ってまいりました。さあ、もう皆さんこの愛らしい笑い声が聞こえてまいりましたでしょうか。本日はなんとゲストさんがいらっしゃおります。声優の山下大輝くんです。どうも、山下大輝です。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。いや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 、ちょっと山下くん、ついにありがとうね。いえいえいえ、こちらこそ。さて、私自分のこの YouTube チャンネル、うんうん、初めてのゲーム実況動画が集まれ動物の森でございました。そうか、そうなんです。もう、ね、かれこれ1年半以上前ですかね。もうそんな経ちますか。そうなんですよ。 あの頃は、はい、まだこう外に出て一緒に会うというのも難しい状況の中、はい、リモートでね、オンラインで参加してもらって。そうなんですよ。もうテキストとキャラクターのみの登場という形ですけども、今回、はい、なんとついに同じ部屋にいますね。嬉しい。嬉しい、本当に嬉しい。ずっと一緒に集まりをね、はい、同じ空間でやりたいと、そういう思いがありましたので、それがついに実現しました。はい、そうなんでございます。皆さんには見えてないでしょうけど、今隣同士にいます。そうなんです。ありがとうございます。嬉しい。なので、まずはですね、一緒にちょっと島をね見ていただきたいなと。あ、いいですね。お、来ましたよ。誰かが遊びに来たみたいです。これで山下くんじゃなかったら恐ろしいですけどもね。それは怖いですね。いや、ホラーだ。会話しながらやれるの嬉しいね、やっぱね。本当っす ね。これは嬉しい。食べ頃の私大輝がミート島から来ますよ、皆さん。食わよ。来た。どうも、ミート島の大輝さん。ハンバーグのパーカー着てますね。ハンバーグパーカー自作です。しかもハンバーグ色ですね。そうでございます。いいです。香ばしい色にしてまいりました。なんかちょっと油臭い可能性がありそうな気配が。あ、来るか。歩いてくるかな。かな。あ、来てきた。やったねー。うわー、どうも。大輝ちゃん、もう早速写真撮りとか。山下くんといえばね。山下くんといえば、その笛みたいなとこありますから。イエーイ。うわー、来たよー。もうね、この山下くんの笛とタンバリン、これにどれだけ日本国民が癒されたことか。嬉しい。俺もちょっとね、教養にね、ちょっとね、服をね作ってきたから、どうしようかな。これなんか山下くんといえばね、一緒に動画撮った時こういう格好で遊んでたなと思ったんで、あの西山幸太郎家に行ったの。そうそうそう。今こうまあね、日付も出てますが、私たち今2021年の年末です。年末です。雪降ってますね。降ってますね。今日も寒い日なんですけれども、私のこの島、はい、ちょっと山下くんにね、新しい、そう、ちょっとだけ変わってると思うんで案内したいと思います。よし、じゃあ行こう。はい、ついておいで。行きます。寒そう、ほんと寒そう。後ろ姿が。まずね、これ入ってちょっと異国情緒ある、いきなり、はい、映えスポットじゃないですか。なのにちょっとジャスティンがいて、空気感がちょっと変わってきてしまってるんですけども。ジャスティン、息が白いですね。旅人ジャスティン。ここに我らが役所がありますよ。で、ほら、ここはあ、僕が以前やっていたラジオのキャラクターですね。ぼっちくんがいます。かわいい。はい。あ、で、あ、今いた、この子。なんだ。この間ペンギン、つい最近来たばっかり。あ、ほやほやなんすね、オーロラ。オーロラちゃん、本当だ、キャンプサイトではありがとうございました。そうなのよ。なるほど。そう。オーロラ
らほらほら、我が島に来た新しい住民の真横でマラカスシャンシャンされるとね、出てっちゃうんじゃないかな。大丈夫かな。これがこの島の洗礼だよ。やめるんだジョン、やめるんだジョン。かわいい、ね、さあいましたね、ジュンだ。みんなだ、あ、山下、あ、話しかけてる、話してますね。全部ないかい。いや、勧誘しないでください、うちのジュン君を。美味しいハンバーグがいくらでも食べられる。ちょっとダメだぞ、ジュン。行くなよ。そうだよ。かわいい。どうした？あ、びっくりした。ちょうど引っ越しを考えていたんだって言ったら、どうしようかなと思いましたよ。じゃ、とりあえず、私の家。じゃあ行きましょうか。私の家、こっから入ります。え？すごい。え？すごいところにありますね。私の家はですね、この醜いところにあります。大して隠れてもいないですけども、ちょっとだけ周りの、そう、住民たちからは離れたところ、この滝の音がうるさいところに。部屋の中は基本的に変わってません。あ、そうなんですか。はい。では、前回と同じ。一旦、はい。カジさん家の場所を確認したところで、はい、次に行きましょう。あ、いいですか。これね、なぜこれ真ん中に月があるかと言いますと、はい、あの真ん中の部分は、あの寄贈しただけで、はい、余りが出てないから。ああ、なるほど。本当は欲しいんですね。本当は欲しいんですよ。なんで月が、いやでも、なんかね、ここから見る景色がね、ちょうどなんかいい感じなのよ。確かに、満月。そうそうそう。綺麗。なんかちょっと、でもその横に恐竜が。世界観めちゃくちゃなんですけど、ここはちょっとなんかこういうロマンの詰まったね、場所にしたいなと、いうところがありまして。やっぱ滝はやっぱ映えますね。あ、うん、金のバラがある。そうなんです。あんなところに、はい、これはね、こっちから行きますよ。えー、私のこの家の前にある細道から、ここがうわ、アスレチックみたい、なんか中庭みたくなっておりまして、まあね、いろんな種類のこうお花とか、こう星とかをね、いいですね、置いていると。やめてください。人のね、島を破壊して帰らないでくださいよ。危ない危ない。決して走らないでください、この。いいでしょ、これ。ちょっと二人写真撮るか、ここで。じゃあいいですね。にやついてますね。そして、はい、チーズ。いやー、ようやく来れましたね。ここはもともと和風だったスポットですね。和風で作ってた場所で、今また別の何かにしようと思ってるんですけど、基本的に空き地になってます。なるほど。はい、山下さん、何を、それ、これを撮ろうとしてますか。違います。何ですか。ごめんなさい、私が撮りました。あ、気づいてなかったです、私。本当ですか。そんなことありました。気をつけてください。まあ、僕、簡単にね、盗まれちゃいますね。危ない危ない。そういうやつからはね。危ない。基本的に人を信じて生きてますから。あなたは決してそういうことはしないだろうと。しません、もちろんです。そう、もちろんです。出来心です。で、ここもまだ全然作りかけなんですけども、はい、あ、なんかすごい。ここでですね、あの、もっともっと本当は楽器を増やして、ライブできますね。そう、森の中のね、ちょっとコンサート場を作りたいなと思ってるんですよ。いい。タンバリンある。そう。そうなんですよ。弾きますか。じゃ、演奏会。演奏会。マラカスですかね、今の時代は。なかなかない組み合わせでしょ、これ。これは。私。ほんで、まあ、これもう海辺なんですけど、まあ、とりあえずね、ここでお花の繁殖、バラの繁殖を、すごい、はい、いろんな色の。そうなんです。作っておりまして。いいですね。で、本当はあそこ家でもいいかなって思ってたぐらいですよ。ジンベエザメ2匹超気になる。いや、ジンベエザメはね、やっぱ釣った喜びからね、なかなかこう、売ることもできず。まあ確かにわかる、その気持ち。うん、この真冬のね、屋外に今、ここで過ごさせてますけれども。で、ここにキャンプ場がありますよ。はいはい、あ、キャンプサイト来た時に、ね、そうなんです。ここに、さっきオーロラがいましたね。なるほど、なるほど。で、こっちがですね、すごい迷路みたいな。ここが、まあ同じタイミングで
ここ今ちょっと冬なんで寒そうですけど、わでもなんかここ常夏な感じしますね。そうなのよ、ここでちょっとリゾート感を味わおうよと。なるほど、いいですね。別荘感あるここだけ。この辺の写真、ジャスティンがどうしても入ってくんだよな。ジャスティン魚あげたらどっか行ってくれるかな。あ、今あ、ちょっといいですか。あ、ジャスティンいる。いるなジャスティン。あいつ写真好き。あー、シャトーの前にちょうどいますね彼。あ、しかも別のキャラまで入ってきてますよ。ジャスティンちゃん超いますね。カジさんあ、それ好きです。ジャスティンが、あ、もうね、ジャスティン編集で切る可能性もありますね。ジャスティン、せめてジャスティンこっち向いてもらっていいですか。ジャスティン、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 我々こんな待機してるというのに。まあ、ここは以前来たことあると思いますけど。あ、竹林だ。そう、ここに竹林があって、夏はここでもうだから1年以上前ですね。いや夏祭り感、そう、花火を見ました。ここでいいですね。ちょっとお祭りっぽくしてました。ここに座ってね、花火が上がるのを見てたんですよ。いい、ちょ、山下くん来たから花火しようかな。やった、冬の花火いいっすね。まあ冬だけど、行きますよ。はい、間違えた、間違えた、嘘、間違えた、危ないよ、今から炸裂するところにポケットにその花火入れちゃう。行きますよ。うわうわ、沖花火、危ない、危ない、なんでそんな押してくるんだ君。お前が行け。やだやだ、あひあ、もうちょっと、あ早い、花火の燃えかす、寂しいよ。いやでもまあこういう感じでね、私は楽しんでおりました、はい、いやいいですね、はい、さあ、はい、じゃあきっと皆さんも気になっているであろう山下くんの島ですけれども。来ちゃいますか。どんな感じですか。うちですか、はい、あのですね、来てもらいましょうか。あ、わかりました。もう四の五の言わず、とりあえず山下くんの島へではではではこれから行ってみたいと思います。あ、来ましたよ。の動物ゆうきつさん、アテンションプリーズ、東京まもなくミートミート島へ到着いたします。この動物の森しゃべりしたくなっちゃう時ないですか。ありますあります。危ない危ない、そう、ミートミートがここに来てる、まもなく着水いたします。あー、大輝くん、ハンバーグが手振ってますね。ハンバーグです、ハンバーグです。まあ前回ね、ミートミート島にお邪魔した時は、はい、なんか僕のためだけのスポットをね、作ってくれていたような気がしますが、あ、これ何、この旗は、あのさやかのげんこつハンバーグ。これ、え、作ったの。あの、うん、その写真をですね、なんかピクセル状にしてくれるあのサイトがあって、アプリみたいなのがあって、すごい、そうなんです、それをいいですね、でおしゃれだね、なんかいいね、外国みたいじゃないですか。お、なんかいらっしゃいませ。あ、マラカスの人、どうも、どうぞ、いらっしゃいませ。ミートミート島に、ここがミートミート島か。そうです、ここだ、来たからなんか着替えようかな。まあ基本的に服装もね、前と変わってないんですけども。あ、東京、東京での私。じゃあならば、お、かわいいステッキですね。ほぼ一緒っていうね。いいですね、ミートボー、うん、さあじゃあちょっと案内してくださいよ。あ、わかりました、はい、まずは前回のちょっと思い出の場所に。ああ、思い出の場所あります。思い出の地に、あの私がプロポーズされた。そうです、はい、おなじみの。おお、あ、懐かしい、まだ残ってたんだ。ここを二人で歩きましたね。そうですよ、ここに全てをかけたで、かけましたからね、僕。いやー、あれはね、嬉しかったし、衝撃でしたよ。全指輪をね。そうですね。あ、ほんとだ。おー。わー、もう最高ですね、これ。望んでた形。望んでた形。これじゃあ。楽しんでますね、彼ら。好きだー。好きだー、言わせ。つらい、バカ野郎。バカ野郎言って。ここからタケノコの守護神か。ここダンジョン的な感じで、本当だ、迷路みたいにしたくて。あら、あ、宝がある。そうなんです。え、あれは作ったの。
あれ、マイデザインを。あ、そうなんだ。いただきまして。いいね。これ骸骨か。骸骨です。おお。モンスターという設定です。設定ですね。設定って言わないのかな。宝箱。あ、でも取れないぞっつって。あー、これは鬼を使って。あ、すごい。 RPG、 ここがまあなんか体力回復とかできるような泉を。下手したらボス見もありますね。そうですね、あー、いや、いいね。こんな感じで。ダンジョンいいね。ダンジョン、ここに一番時間かけました、ね。いいね、ダンジョン、RPG。 あ、すごい、神殿感がある。そうなんです、ここに繋がるっていう。おー、あ、この苔むしてる感じがいいね。そうなんです、ね。博物館を神殿に見立ててみたいな感じでした。うん、ね、わかるわかる。そのそうしがちだよね。あ、超えられる。悲しいじゃない。何かがあった。何かあったんだね。形跡ですね。苔むしてますね。え、あ、これはサトウキビです。ねえ、トウキビがいっぱい。そうなんです。こわっ。ハニワゾーン。え、かわいい、かわいい。そうなんです、ハニワたちを。いいね。集めておりまして。これもうここで写真じゃないか。いきますよ。はい、チーズ。おー、いいですね。はい、お、切れてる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 よ。ハニワたちもいいよ。はい、チーズ。あー、さあ、というわけでこの後はですね、はい、なんとお山下くんの、はい、お友達の、はい、あの方の、あの方島に遊びに行けると。そうなんでございます、いうことをお聞きしましたので、はい、まあ、今回2人でね、こう行ったり来たりも楽しいですけども、うん、僕にとっては未知の島ですから、はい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 、ちょっとそこに旅立つのを楽しみにしつつ、うん、それが誰の島なのか、はい、楽しみにお待ちいただければなと思います。はい、楽しかった。ありがとうございます。ありがとうございます。イエーイ。ほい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 、すごくないですか。うわーお、雰囲気あります。あー、マシュマロ焼いてる。ほんとだ。いや、すごい。かぼちゃ泥棒できないかな。あ、ダメ。あ、すいません。じゃあ、あのかぼちゃ警察呼んで。ちょっと待ってください。あなた取りました、ね。あー、やばい、お肉警察来た。